ではクラッチの方接続して動作を回してください。安全のためエンジンの始動とクラッチ操作だけは規則で行う必要がありますが、それ以外は全て投入重機の中のオペレーターがリモコンによって行っております。それではただいまより投入を開始いたしますが、時間100トンの所持能力です。一つかみ1つで約2トンの材料を投入いたしますが、あっという間に終わってしまいます。それでは私しばらく黙ります。機械の方をご覧ください。